こんにちは。今日もおやつを食べつつ、お茶を飲みつつ、刺し子をしながらのんびりおしゃべり動画を撮っていきたいと思います。今刺しているのは、ホビーラホビーレさんの変わり家紋を刺しているところです。今日もね、これホビーラホビーレさんの変わり家紋ね、これを刺しながらおしゃべり動画を撮っていこうかなっていうふうに思っています。まあね、本当はずっと、おしゃべり動画でここ最近オリンパスさんの刺し子布巾を使って、こんな感じでね、これはあられ亀甲を使ったのと、これはオリンパスさんの野脇を使って、こんな感じでいろいろね模様を入れていって、寄せ模様アレンジしていくっていう流れがずっとあったので、できればおしゃべり動画この寄せ模様アレンジでやっていこうって思ってたんですけど、前回のおしゃべり動画の時に次は寄せ模様しますねって言ってたような気もするんですけれども、なんかね頭が働かなくて、ここ1週間、なんでしょうね、なんとなく自分的にはスランプに感じているんですけれども、寄せ模様のね、一応頭の中ではこんな感じでやりたいなーっていうのがぼんやりあるんですけど、なかなか行動に移せずですね、それで寄せ模様の準備が進まず、そんな感じでおしゃべり動画がずっと撮れず、でもちょっと撮りたいなと思って、今日は変わりかもんだけどいいかなっていう感じで撮影を始めて見ています。なんだろうね、夏バテじゃないんだけど、なんか夏の終わりのちょっと疲れが出ているような感じがしなくもないんですが、皆さん体調いかがでしょうか。なんかねやる気が出ないのよそれでぼーっとしてたりとかしてたんですけれども、でもそんなこんなしていたらもう9月が始まってしまって、月日が経つのは早いですわねと思っているところです。あ、ちょっと待ってね、今ちょうど区切りに来たんだけど、今このお花の模様みたいなところを刺してて、この大きい枠のところ、この一番外側のお花をこう刺しているとこなんですけれども、なるべくね一筆書きでダーッといきたいので、本当だったらこう行って端まで行って戻ってきているとこだったんですけれども、このままこれ端まで行ったらここで終わっちゃうので、今続いてるからこの糸をこっちの横の方に流して。いけるだけ一筆書きでどんどん刺していこうという作戦ですちょっとこれ喋りながらいけるかしら、途中で間違えそうな気もする、頭使ってたら。おしゃべり動画なのでゆるゆるっといきたいと思いますこのまま進めていきますね。そんな感じで私はよくおしゃべり動画をアップしているんですけれども、こんな感じでね、刺しつつおしゃべりしつつなんだけれども、だいたい喋るのがメインだからね、たまにこんな感じで見せたりするはするんですけれども、よかったらね、皆さんも好きな手芸とかね、刺繍とか編み物とか、一緒に刺し子だったりとかね、パッチワークとか何でもいいので、お好きな手芸だったり、もしくはね家事しながらとかね、何かながら作業的な作業 BGM 代わりにね、ラジオ感覚で聞いていただけたらいいなと思って、このおしゃべり動画はねずっとそういう思いで撮っていますので、よかったらねなんとなく見て聞いていただけたらなというふうに思います。一応おしゃべり動画はね再生リストっていうところにまとめて入れてますので、もしね何か作業するときに音が欲しいなと思ったら、古い動画も見ていただけたらなというふうに思います。もう多分100本以上おしゃべり動画はあるので、で一応動画のそのサムネイルって言ってポチってするときの画像のところにタイトル入れてるので、あと動画のタイトルにねこんな話してるよみたいなのが載ってますので、なんか気になるものがあれば聞いていただけたらなというふうに思います。で今この変わり家紋はね、いつから刺し始めたかな、7月だったかな、7月からゆるっと刺し始めて、気が向いた時にちょこちょこっと刺し進めている感じなんですけれども、一応ね糸の、前にちょっと喋ってるんですけれども、糸をね3種類使
使っていこうかなと思ってます。ホビーラホビーレさんの糸ですね、全部。105番の紺色と、121番のちょっと明るめの紫と210番のミックス糸、この3種類を使って刺していこうかなっていうふうに思ってます。で、この3色のねイメージはアナスイのイメージで3色選んでみたんですけど、まあ、紫とね黒が結構アナスイっぽいかなって思って、で、まあ、そこにちょっとね手持ちのミックス糸を混ぜて、でこのミックス糸の中にこの紫系が入っているのと、まあ、この紺色と青がまあ合うかなって思ったので、この3種類で合わせていこうかなっていうところですね。で、紺色と紫でもうすでにちょっと色の違いが見づらいかな、な感じでなんか2色のお花がね並ぶようにして刺してるんですけれども、これはね昔私このセリアの刺し子付近で尻尾つなぎをこの赤とピンクで刺したことがあったんですけれども、この時みたいになんか2色のお花が並んでるように見えたらいいなと思って、今回の代わりカモンもねそういう風にしてみてるんだけど、この赤とピンクぐらいこのなんていうのかな色の差がはっきりしてたらよかったのかなともちょっと思ってるけど、紺と紫だからもしかしたら画面上今あんまり分かりづらいかもしれないけど、透明で見たらわかるかな、あまり色の差がないですねどうでしょう、ちょっとまあまたインスタなりである程度進んだらねお写真アップしていこうかなっていうふうにも思っていますけれども、まあそんな感じでね一応イメージアナスイ風だと言ってやっているところなんだけれども、で今紫のお花になったところの外枠だけちょっとこのミックス糸を刺し始めているところですね。でまたちょっとね様子を見て、うん、紺色のところにもこのミックス糸を使おうと思ってたんですけど、なんかね一回紺色のところのこの大きいお花の部分にもミックス糸を入れたんだけど若干ね合わない感じがしたので一回ほどいたんですよね、途中まで刺してて。なので紺色のところはこの大きいところ混んで刺すかもしれない、ちょっとまだ様子見ですね。ひとまず紫のところをこのまま全部刺していきたいと思います。今日のおやつはね前回も同じものを食べてるんですけれども、豆乳サンドビスケットですね、カルディで売ってる豆乳サンドビスケット、もうちょっと私よく食べてるからもうおなじみではあるんですけれども、これねビスケットの間にクリームがこう挟まってるっていうような感じなんですけど、普通はプレーン味が出てるんですけどね、時々なんかいろんなフレーバーのものが出るんですよ、いろんな味の。そう普段は バニラ系、バニラかな、あれなんだろう、バニラでいいかな普段のものは。それになんか例えば抹茶の季節だと抹茶が出たりとか、なんか何があったかな今まで、まあそんな感じでいろんな味が出るんですけど、でねこの間紹介したこのファミリーパック、アソートパックか、アソートパック出てたよって言って、今日前回はねピーナッツを食べてたんですけど、今日はこちらの塩バニラ、塩バニラを出しています。なんかこういう塩なんちゃらっていうの流行ってるイメージがありますね、塩キャラメルとか塩チョコレートみたいな、塩バニラ、塩バニラ味です。そうなんかね、あそうまた後で話すんだけどね、この間ライブ配信したの、この間って言ってもちょっともう1週間経ってしまって、そう先週の金曜日にねライブ配信したんだけど、そうだから本当はね早くおしゃべり動画を撮りたかったんですが、スランプがありましてテンションが上がらずですね撮れなかったんだけれども、まあまあまあそのねこの間ライブ配信した時になんかカルディでねハロウィンバージョンが出てましたよみたいな、この豆乳サンドビスケットのハロウィンバージョン出てたよって教えていただいて、なんですってもうハロウィンのお菓子が出ているそうですよカルディは。行かれましたか皆さん、ちょっと私まだ行けてないんだけれども行かなきゃと思って、なんかねその新しいなんだっけ
アソートパック出たよっていう話をしたばっかりだったのに、もうハロウィンの味が出てるんだと思って、もう季節の移り変わりが早くてびっくりですね。もう8月終わったよって思ったら9月だよってなって、9月だよと思ったらもうハロウィンの話になっているんだなと思って、まあ、季節先取りっていう感じですかね。きっとね、お洋服屋さんとか行ったらもう秋冬物がバンバン置いてあるんでしょうね、ニットとかね。まあまあ、そんなわけでカルディ行けたら行きたいなと思ってますけど、何かハロウィン的なお菓子でカルディ何か見つけたよとかあったらね、また教えてください。で、このそうね、アソートパックを買った時に、これもまた買ったの、あの前にも紹介したあのなんだっけ、カルディのこのザクロスね、やっぱ気に入ったからもう一回買いました、売ってたので。で、その前にね、あの結構このお酢の話をした時に皆さんからね、お酢他にもいろいろ教えてもらって、みちょ、あの美しい酢って書いてみちょっていうシリーズ、これね、あの私が行くスーパーにも売ってたので、みちょはあの何回か2回買ったか、みちょのマスコットじゃなくて、マスカット口が揉めらない、マスカット味と、あとね、教えてもらってカラマンシーっていうのを買ってみました。私お店で行った時にね、カラマンシーって何これと思ってスルーしてたんだけど、そしたらコメントでカラマンシーとパイナップル、あ、パイナップルも今度買おうと思ってたんだった、ま、カラマンシーとパイナップルをおすすめって言ってくださった方がいらっしゃったので、カラマンシー買ってみました。あのなんていうの、柑橘系のなんかね、すごい柑橘の香りがね、私それを入れた瞬間なんかおばあちゃん家を思い出しました。なんか祖母のなんか 庭にみかんの木があったような気がして、なんかその香りがバーって してなんかその記憶がわーって蘇るような気持ちになりましたね。そう、なんかその匂いでこう記憶が蘇るみたいなのありますよね、あの頃の思い出みたいなさ、わーって。そう、あと何だったっけ、あとねフルーティスっていうのも教えてもらったのね。フルーティスの方はね、ちょっと割高かな、イメージ的にちょっと量が少なめだったのでもうすぐ飲み終わっちゃったんだけど、それのね、ザクロとクランベリーだったかな、それもねすごくおしゃれな感じで美味しかったです。それも教えてもらったものだったんだけれども、もうそんなわけでなんか結構お酢は続いてますね。いろんな味で試せるので楽しいなと思って、まあ、それでまた今回カルディに戻ってきたっていう感じなんですけれども、まあ、またねしばらくちょっとお酢生活も健康のために続けたいなと思ってます。そう、まあ、さっきねちらっと話しましたけれども、先日ライブ配信をしまして、あの来てくださった方どうもありがとうございました。そして、まあ、見てもらったり、あのチャットもね参加して盛り上げてくださった皆さん、本当にいつもありがとうございます。もう本当に楽しかったありがとうございます。私もなんかだんだんなんとなくライブ配信も慣れてきて、もう昔は緊張でなんていうのかな、もう仕方がなかった。その3時からねいつもライブ配信してるんだけど、もう日によっては緊張しすぎて朝ごはんも昼ごはんも食べられない時とかあったんですよなんかその頃に比べたらだいぶなんかリラックスして楽しくやれてるなと自分で思ってるんですけれども、でももうそれもこれも本当にいつも来てくださる皆さんが温かいメッセージを送ってくださるおかげなので、もう本当にありがとうございます。なんか昔はね、人が来なかったらどうしようとか、盛り上がらなかったらどうしようとか不安になってたりしたけれども、なんかもう最近は大丈夫、みんながきっとあの助けてくれるよじゃないけどチャットにいるみんながだいたい話をねあの盛り上げてくれるので、あの私もこう安心してというかリラックスして、まあとはいえねまだまだ緊張はするんですけれども、でも緊張はするけど楽しいっていう気持ちがすごい勝ってきてるかなって思って、本当にありがとうございます。でね、まあそうライブ配信も私ほとんど喋ってることが多いのでほぼ雑談ライブになってるんですけれども、まあねみんなとこうおしゃべりするのが楽しくって、で、その前にね、あのインスタグラムの方でなんかどういう話をしたらいいか、なんかトークテーマをちょっと募集したんだよね。でそれでなんか
あのこういうのが聞きたいみたいなアイディアをあのいただいたので、今回それをねちょっと採用したんだけど、あちょっと今糸がねなくなりそうだから、糸を継ぎ足しながら話そうと思うけど、いけるかしら。ちょっとここね、あどうしようかな、一回切ろうかな。まあいけるかな、ちょっとやってみます。あ、ね、糸継ぎね、糸継ぎっていうか、この糸を変えるときどうしてますかみたいに質問いただくこともあるんですけど、私説明できるかな、ここ3目終わらせて、3目重ねて、裏でね3目重ねて終わらせて、また新しい糸で3目やるっていうやり方をするときもあるし、なんかちょうどこの古い糸をの上を新しい糸で重ねてやるみたいなのをやることもあるんですけれども、ちょっと今このしゃべり動画内でしゃべるの難しいな。あ、ちょっと待ってくださいね。前にね動画で私このさらしに この本の図案、これ日本防具社さんから出てる刺し子の花付近実物大図案10っていう本があるんですけれども、これね、あの型紙が入ってるんですよ、実物大の図案の型紙で、その型紙を使ってさらしに、図案を線引いて、これ、自分で刺していったものになるんですけど、この、サイコロ崩しの動画の時にこの糸の変え方みたいなのを詳しく紹介しているところがあるので、もし糸の変え方気になる方いらっしゃったら、ちょっと概要欄にリンク貼っとくので、このサイコロ崩しのものが何か参考になればなというふうに思います。これもねこのシリーズでたくさん刺したいって思ってたのに、このサイコロ崩しを刺した後ほったらかしになっていますけれども、まあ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 、そう、何の話だったっけ。あ、でここ糸を変えつつライブの話をしていたはずなんだけど、ライブの話何の話してたっけ分かんなくなっちゃったすいません、まあ、ありがとうございました。とてもあの楽しいライブ配信、あの楽しい時間を過ごさせていただきました、ありがとうございます。でなんかなんとなく、まあ、初めましての方もねたくさん来てくださってたんですけれども、まあ、よく来てくださる方っていうのもだんだん増えてきて、常連さんっていうか、なんか皆さん同士が結構顔見知りっていうのかな、顔はね皆さんそれぞれ分かんないけど、そのアイコンでさ大体覚えてくるじゃないですか。私もアイコンとお名前で、あこの間来た何々さんだみたいになるんですけど、あとはインスタでねよく私にコメントしてくださる方とかだったら、なんとなく分かってきて、あの方だなみたいなのがあるんだけど、そう、なんかそれがチャットしてる方同士もそういうのが出てきてるかなと思ったんですよね。なんかお友達同士っていうかさ、いつも私のライブ配信来る時におなじみの方だったりとか、あとは お互いになんかインスタでフォローをし合ってたりするのかな、そのお友達同士だったりするみたいで、なんかそういうのでね、まあもともと友達だったかもしれないし、なんか私のライブをきっかけにお友達になったっていう方もいらっしゃるみたいで、あ、なんか良かったなと思いました。なんだろう、お友達の輪が広がっていくような感じがあって、そうそう、なんか、うん、私きっかけでも何でもいいんだけど、このみんながねお友達になったりとか、そのなんか手芸好きさん同士の輪が広がったらいいなと思ったので、なんかねすごく嬉しいなっていう風に思いました。なんかライブ終わった後もね、小さなライブで聞いた何々の話がどうたらこうたらみたいなので、なんかコメントやり取りしてる方がね何名かいらっしゃったので、あ、よかったと思って、なんかそういう場にしてもらえたらいいなっていう風に思ったのでね、まあ、またライブ配信ね月に1回続けられたらいいなと思ってますので、そんな感じでみんなでねおしゃべりしたり、お友達の輪がね広がっていったり交流してもらえたらいいなっていうふうに思ってます。そうそう、あ、でね、あ、何の話、ライブの話ねあ、それで今回そのインスタのストーリーズでねトークテーマ募集した時に、なんかちーさんの夏のお手軽料理、簡単料理教えてくださいっていう
トークテーマをいただいたんですね。で、まあ、ライブ配信の時にも話したんですけど、私料理ができないんですよ。料理がね、苦手なの。苦手っていうか、もう本当に全然ダメなんです。それでなんか、そのとせっかくトークテーマいただいたのに私話せないなと思ったから、ライブ配信の時にね、よかったらみんなのそのおすすめの、まあ、お手軽料理とかあったらね、教えてくださいっていう風にあのライブで話したら、やっぱ皆さんね、優しいから、こういろいろ教えてくださって、チャットでね、私はこういう風にやってるよとか、こういうのが簡単でいいよとかで、まあ、話の流れから私が納豆を食べられないっていう話にもなって、その納豆を克服する方法とかありますかみたいな、まあ、そんなこんなでね、皆さんにね、いろいろ料理のお話を聞けて、なんかすごくあのためになりました。ありがとうございました。私もね、あれからひとまずね、あのオクラとカニカマを買ってやってみました。あの簡単にできそうなものから。オクラのはね、あのライブ配信の時にも話してたけど、あのオクラのなんか塩昆布和えでね、インスタグラムで教えてくださった方がいらっしゃって、そうそう、それをやってみてますっていう、また別の方がね、チャットで載せてくれてたんだけれども、まあ、そのレシピをやってみたりとか、あと、あ、ちょっとこれいけたかな、ちょっと待ってね、これでいいか。あとなんか、カニカマを使った卵焼きっていうのを教えてもらったんで、ひとまずあのカニカマを使って卵焼きもやってみました。そんな感じで、なんか新しいことにチャレンジするって楽しいなと思いました。改めて、まあ、手芸だけに限らずね、なんか料理もそうなんだけど、なんか私、あの改めて、私オクラ初めて買ったと思って恥ずかしいんですけど、そうだからオクラ買ったはいいけど、オクラのこの使い方がわからないと思って、一応 Google で検索して、オクラ切り方みたいなヘタの部分のなんか、あの皮の剥き方みたいなのが出てきて、まあ、それでやってみたりとかね。まあ、そんなわけで、なんか新しいチャレンジするきっかけができてよかったと思って、もう今まで料理もさ、苦手だからとか言って、あのなるべく手を抜いていたんですけれども、そうも言ってられないなと思って、まあ、少しずつね、まあ、できる範囲で、まあ、皆さんに教えてもらいながらね、やっていけたらいいなと思って。そう、あ、でもね、なんかそのライブ配信の時に思ったのが、こう多分私のところに来てくださってる方は、多分手芸が好きっていう共通点で皆さん集まってね、くださってる方たちだと思うんですけど、手芸好きな人イコール料理好きだと思われがちじゃないですかっていう話をしたんだけどね、私も結構私生活でね、なんか友達とかに言われるの、なんかちーちゃん料理得意だもんねみたいな、いやいや私料理得意とか一言も言ったことないんですけどってなるんですよ。なんか勝手に私という人物が、あの手芸好きっていうのはね、あの言ってるから、普段から、だから勝手に手芸好きなこの子は料理も得意だって思われがちで、すごくね、良くない方のギャップになっちゃうの。だから私って、あの勝手に料理ができる人みたいに仕立て上げられてて、それで料理ができないってなっちゃうから、がっかりされちゃうの。まあいいんだけどね。そうそう、でなんかその話をしたらさ、やっぱりあの別れるなと思いました。あの大体ね、手芸好きな方は料理好きな方も多いイメージもあるんだよね。私の学生時代の友達とかもやっぱ手芸好きで料理もできるっていう子もやっぱたくさんいたから、そう考えるとね、まあ、あの別れるのかなとは思うんですけれども、まあ私は手芸は大好きだけど料理は苦手な人の方です。で、ね、手芸も料理もできるよっていう人もね、いらっしゃるんだと思うんですけど、そうライブ配信の時にもね、それで私も料理苦手ですってみんな言ってくれる人もちらほらいらっしゃって、ありがとうございました。私だけじゃないんだって思ったのがちょっと心強かったんですけど、今ね、これおしゃべり動画聞いててライブ来れてなかった方で、どっち派だよみたいなのありましたら、よかったら教えてくださいね。まあ分かれるような気がするんだよね。まあでも料理苦手だけれども、少しずつなんかできていけたらいいなっていうふうには思っています。
なんか結構ね、お話盛り上がってみんながねためになったって言ってくれてたので、まあ、またちょっと季節が変わって秋冬ぐらいにもまたちょっと聞いてみようかなと思いますね。今回ちょっとね夏のそういうオクラとかねトマトとかナスとかを使ったお料理教えていただいたので、秋だと何がいいんだろう。かぼちゃしか私思いつかなかった。かぼちゃ、さつまいもとかキノコとかかな、キノコ類とかですかね。まあまた9月10月11月あたりに、まあ、月に1回ねライブ配信はまたしていこうとは思ってますのでね、その時にチラチラ話題にしようかなって思います。なんか若干暗いですよね。で今電気つけるか迷ったけども、ちょっともう割りかけだから最後まで走り切りますけれども、これね秋になってくると何が困るかっていうと、日がね暗くなるのが早くなるので、動画がね撮れる時間帯が限られてくるんですよね。もう夏の間だとだいたい6時までは撮影この自然光でね撮れてたりするんだけども、5時過ぎると暗くなってきちゃったりして、さらにねこの YouTube の撮影が難しくなってくるんだけれども、まあ、なるべく隙間時間でね時間見つけていっぱい撮っていきたいなという思いはあるんだけれども、どうでしょうね。セリアの刺し子付近もねちょっとアレンジのアイディアは頭の中にあるんだけど、なかなかそれに取り掛かれていないという感じですね。まあそんな私ですが、またお付き合いいただけると嬉しいです。いつもね皆さん本当にありがとうございます。ひとまずこれは進めて、次こそ寄せ模様が出せたらいいんだけれども、まあそんなわけで今日もありがとうございました。これねインスタの方でね、かあいがもんじゃなくてかわりがもんっていうふざけたタグを作っているんですけれど、これもねライブ配信で生まれたなんかそのノリだったので、そうライブって楽しいなと思って、本当皆さんいつもありがとうございます。そのタグがありますので、まあ、もしよかったらね今かわりかもん指してるよという方いらっしゃったら、ぜひ気軽にねタグを使っていただけたらなというふうに思いますので、あとお写真を投稿するときに私のインスタのアカウントをその文章の中に入れていただくと私に通知が届くんですよね。メンションっていう言葉になるんですけど、まあ、よかったらメンション、インスタグラムメンション方法とかで検索していただくとね、そのメンションする方法とか出てきますので、で皆さんがこの代わりかも投稿するときに私をメンションしてもらうと私に通知が届くので、そしたらお写真すぐ見に行けますので、まあ私が見に行っても大丈夫っていう方はね気軽にメンションしていただけたらなっていうふうに思います。また時々ねインスタグラム写真皆さんの写真をストーリーズでシェアさせてもらうこともありますので、シェアしても大丈夫よっていう方はよかったらメンションでねお写真見せてくださいね。でメンションするときにねアットマークそのt.handicraftっていうのがアカウント名になるんですけど、このアットマークの前とT の後ろ、ここにね何かしら文字がくっついてると、これがそのメンションとして機能しないんですよね。なので文章に出るときは必ずアットマークの前と T の後ろは空白にして文字がくっつかないようにしてください。もしくは改行したりしてね、まあ、とにかく文字がくっついてるとメンションとして機能しないので、そこだけ気をつけていただけたらなというふうに思います。まあなんかまだ暑いな、ちょっと空調の効きが悪いのか喋っててテンションが上がって熱がこもってきているのかわからないけど、ちょっと暑くなってきたのでここで終わろうと思います。最後までお付き合いいただきありがとうございました。もしよかったらグッドボタンで応援していただけますと私の励みになっておりますので、グッドボタンで応援もどうぞよろしくお願いします。またご意見ご感想などもお気軽にコメントください。いつも楽しく読ませてもらってます。ありがとうございます。それでは最後までご覧いただきどうもありがとうございました。